もしあなたの善意の行動が相手の殺意につながることがあったとしたら、1962年8月28日、アメリカカリフォルニア州シリコンバレーの中心となる都市サンノゼ、夜遅くとあるマンションの一室から大音量でレコードプレイヤーの音が鳴り響いていました。カプラニーさん、こんな夜遅くに何してるんだ。あまりの騒々しさに顔をしかめる近隣住民たち。彼らが怪訝そうにしているのは単に大音量の音楽が迷惑だということに対してだけではありません。その音楽が聞こえてくる部屋の住人はとてもそんな迷惑行為を働くとは思えない評判のいい夫婦だったんです。その部屋で暮らしているのはハーバード大学出身のエリート医師ゲザデ・カプラニー、そして11歳年下の妻ハイナでした。特に妻のハイナはかなりの美人で穏やかな性格からも近隣住民に非常に好かれていたんです。その後あまりに長時間音楽が鳴りやまないことから異常事態を察した近隣住民は警察へ通報。夫婦の部屋へ駆けつけた警察はそこに広がっていた光景に言葉を失うことに。なぜなら音楽の鳴り響くその部屋では夫が妻を硫酸漬けにしていたから。大音量で音楽が流れる部屋の中、妻を拷問していた夫。なぜ夫は愛する妻にそれほど凄惨な拷問を行ったのか。夫を狂わせてしまったもの、それはプライドの高い彼を追い詰めてしまったコンプレックスだったんです。おそす、歌舞伎町なんか怖くて歩けねえや。ケンちゃんです。歌舞伎町の裏の王、闇闇子です。いやいや、一番怖えじゃん、お前。王なの？裏の？表誰？いやいや、意味わかんねえ。歌舞伎町とか怖い。どんな、なんか体験をしたの？みんな派手で、お綺麗だし、かっこいいんですけど、怖いから、僕、東宝シネマズとかね、通るとき怖えなーと思いながら。特殊な地域をね、歌舞伎町でしか見れないような文化があそこにあるわよね。すごい出待ちしてる方がいたりとか。ホストとか、まあね、あと地雷系とかね、まあね、おキャバ様とかね。でもあんたそういう地雷系とかは好きじゃなかったっけ？いやいや、その変な風説ルフすんなもん。地雷系ってなんか、可愛いですけど、なんで地雷っていうんですかね。まあでもやっぱりああいう感じのね、例えば目の下にちょっとピンク色のアイシャドウみたいなの塗ってる感じ。全然大好き。いや大好きじゃない。なんていうかまあ置いといて、今日はですね、地雷女子ではなくですね、地雷男子にこうまつわるね、お話なんですよ。男子。一番厄介じゃない？一番厄介。地雷女子より厄介よ。結局ね、結婚してから気づくんですよっていうね。恐ろしい話です。というわけで今回ご紹介するのはアメリカシリコンバレーで起こった殺人事件なんです。この事件恐ろしいところがですね、なんと夫がただ殺害をするだけではなく硫酸をね用いて妻を拷問するという恐ろしい事件だったんです。硫酸ってもう皮膚がただれるやつでしょ？拷問っていうかもういじめじゃないのよ。いじめより拷問の方が上だろうと。そうか。まあ犯人はですね、周囲から羨ましがられるほどね、気立てが良くて綺麗な奥さんと結婚したんですけれども、なんでこんなことになってしまったのかっていうところでね、二人の間に一体何が起こってしまったんでしょうか。騒音と悲鳴。1962年8月28日、今回の舞台はアメリカカリフォルニア州の都市サンノゼ。その日夜遅い時間にもかかわらずマンションの共有スペースには複数の住民が集まっていました。ったく何時だと思ってるんだ。住民たちが集まっていた理由はマンションの一室からとてつもない音量で音楽が鳴り響いていたため、眠りを妨げられた住民たちは怒りをあらわにし、音楽が聞こえてくるその部屋の扉を睨みつけていました。カプラニーさんか、一体どうしたっていうんだ。その部屋に住んでいるのはサンノゼ病院で医師を務めるゲザデ・カプラニーとその妻ハイナ。美男美女で知られていた新婚夫婦でした。特に妻ハイナは気立てが良く、まだ引っ越して間もないにもかかわらず近隣住民からも慕われていたんです。それゆえマンションの住民たちはただ憤慨するだけではなく、夫婦のその部屋で何か異様なことが行われているような胸騒ぎを覚えていました。そしてその胸騒ぎは住民たちが夫婦の部屋の扉へ近づいたその時、確信に変わるんです。カプラニーさん、何時だと思ってるんですか？音楽を止めてください。最初はそうやって呼びかけていたマンション住民。しかしよくよく耳を澄ますと大音量の音楽に混じって痛い、やめて、怖いもう早く助けないとやばいわよ。これ大丈夫？全然大丈夫じゃなくてですね、近隣住民はねすぐに警察に通報するんですけれども、そのね扉が開いた時、警察がね思わず血の気の引くような光景が広がっていたんです。
開けてください。何かありましたか？近隣住民の通報で駆けつけた警察が呼びかけると、流れていた音楽は止まり、その部屋の扉はゆっくりと開かれ、そして同時に警察は中から現れたその男の姿に言葉を失うことに。あんたは一体何を？手にゴム手袋をはめ、下着姿で玄関へ訪れたその男は全身血まみれの状態。ニヤニヤと笑みを浮かべながら訪ねてきた警察へ視線を送っていました。不気味に笑うこの男は一体何者で、同じ部屋にいた妻との間に何があったのか。その経緯を理解するにはカプラニーの生い立ちから辿っていく必要があるんです。1926年、ゲザレ・カプラニーはハンガリーのマーコという町で生を受けました。裕福な家庭で厳格な父に育てられたカプラニーは25歳の頃、世界でも上位 5% に入る名門セゲド大学医学部を卒業。その後、ハンガリー動乱の影響で国外へ亡命し、イギリス、デンマークを放浪した後にアメリカへ。ハーバード大学で学び直したカプラニーはカリフォルニア州サンノゼ病院で麻酔科医として勤務することに。このようにしながら誰の目に見ても華々しいキャリアを積み上げてきたカプラニー。そして彼のすごいところは単に頭脳明晰なことだけではありませんでした。君一人かい？僕と一緒に踊らない？その日、仕事終わりのカプラニーが訪れていたのは彼の行きつけのナイトクラブ。カプラニーに話しかけられた女性は嬉しそうな顔で彼に答えます。素敵な話し方。どこの出身なの？そう、カプラニーは優秀な医師というだけではなく、容姿端麗で女性から非常にモテていたんです。ハンガリーなまりの話し方も受けが良く、出会ったばかりの女性とすぐに打ち解けてしまう彼は毎晩のように違う女性を連れ歩いていたんです。怖いわよ。最初のシーンでさ、血まみれで出てきた時とは全然印象が違う。ここまではね、もう本当に素敵なハイスペックな青年なんですけれども、この後ね、ある女性との出会いがカプラニーの人生を大きく狂わせていくんです。それはカプラニーが36歳を迎えた1962年6月、いつものように行きつけのナイトクラブを訪れた彼は、そこに居合わせたある女性を前に、それまでいない胸の高鳴りを感じていました。この人は僕の運命の人に違いない。カプラニーが見定めていたその女性は、店内でもダントツの美貌とスタイルでひときわ目立っていました。彼女に一瞬で心を奪われたカプラニーは、次の瞬間にはその女性に話しかけていたんです。君、この店にはよく来るの？こんな美人は見たことがないからびっくりしたよ。カプラニーに話しかけられ、振り向いたその女性の名はハイナ・ピラー。元ファッションモデルでミスコン優勝経験もある彼女が店の中で目立っているのはもはや当然のことでした。そしてハイナはカプラニーよりも11歳も年下でしたが、2人はひょんなことをきっかけにすぐに意気投合。あなたもハンガリー出身なの？すごい偶然ね。そう、実のところハイナはカプラニーと同じくハンガリー動乱でアメリカへ亡命してきた移民だったんです。言葉のニュアンスからそれぞれハンガリーの出身であることを知った2人。この後カプラニーとハイナは自然と惹かれ合うようになり交際を開始。そしてなんと2ヶ月後の1962年8月には早々に結婚してしまうんです。優秀な医師のカプラニーが相手とあればハイナの両親も反対する理由は一切ありませんでした。こうしてカプラニーとハイナの結婚生活が始まり、数週間が過ぎた1962年8月28日、自宅を訪れた警察を前に血まみれの状態となったカプラニーはただニヤニヤと不気味な笑みを浮かべていました。そして彼の背後のベッドには全身焼けただれ血まみれになった妻ハイナが。カプラニーはベッドの支柱に彼女の手足を縛り付けた上で全身をメスで切り付け、その傷口に硫酸や塩酸などの劇物を流し込む拷問を行っていたんです。彼が妻を拷問していたその時間は実に3時間。大音量で音楽が流されていたのは拷問を受けるハイナの絶叫を外の住民たちに聞かれないようにするため。発見されたハイナにはまだ息がありましたが、むしろ死ねないことが彼女にとって何よりの苦しみとなっていました。全身 60% の火傷を負ったハイナがもがき苦しむ様子を前に、彼女の母親は思わずこう漏らしたんです。もう早くこの子を楽にしてあげてください。結局この後ハイナは33日間病室で苦しんだ挙句息を引き取ることに。硫酸で拷問したってさ、最初聞いてたんだけど、本当に想像を絶する苦しさだったでしょうね、本当に。カプラニーはね、この拷問で妻のハイナを殺すつもりなどなかったというんですけれども、ではね、カプラニーは一体どんな目的、理由で犯行に至ったんでしょうか。秀才を追い詰めたもの。結婚からわずか数週間で妻のハイナを殺害してしまったカプラニー。取り調べに際しカプラニーはその動機を次のように語りました。殺す気はありませんでした。ただ彼女の美貌を奪えればそれでよかったんです。意味わかんなくない？どういうこと？だってその美貌に惚れて結婚したんでしょ？意味わかんないんですよね、これね。でもですね、世の中には女性のね、外見をあえて醜くする目的で硫酸を用いる男がね、いるんですよ。というわけで、本日のメトラキーワード、アシッドアタックについて。
アシッドアタックとは、硫酸や塩酸などの劇物を顔や体に浴びせかける暴力行為。主に家庭内暴力で夫から妻に対して行われるケースが多く、被害者の外見を破壊して苦痛を与えることが目的とされるんです。アシッドアタックは特に女性蔑視の風潮が激しい国、武器の所持が厳しく規制されている国で頻発しており、年間1500人以上の被害者が出ているんです。ただ、アシッドアタックは殺人のために行うものではなく、あくまで外見の破壊が目的。カプラニーの事件は数が多いアシッドアタックの中でも殺人にまで及んでしまった唯一の例とされているんです。アシッドアタックで妻の美貌を奪おうとしたカプラニー。実はこの犯行には次のような前兆があったんです。先生、聞いてくれ。妻が浮気している。今すぐ離婚したい。その日、サンノゼ市内の弁護士事務所へ駆け込んできたカプラニーは、結婚からまだ数週間と経たないにもかかわらず、必死にそう訴えていました。そして、応対した弁護士が浮気の証拠を求めると、カプラニーはこう続けるんです。同じマンションに住んでいるおばあさんがそう言っていた。妻はマンションに住むあらゆる男と関係を持ちまくっているんだ。しかし、その証言だけでは浮気の証拠とは呼べず、結局カプラニーの訴えが聞き入れられることはありませんでした。カプラニーが犯行に及んだのは、この日からわずか数日後のことだったんです。奥さんも奥さんじゃない。そんなマンション引っ越して数週間でマンション中の男と不倫しまくってたのそんなやついるのかな。本当にいるのかな。どんなセクシーな格好でマンション中歩いてたのよって思っちゃう。普通顔が可愛いとかさ。そういうこと？でも逆に言うとカプラにそんぐらい奥さんも好きだったんだろうね。まあそうね。ただ奥さんのハイナがね、そんなことをした証拠っていうのは全然ないんですよ。実は。あら。案の定ね、これはある出来事をきっかけにしたカプラニーの被害妄想だった。カプラニーとハイナが結婚して数日、その日も2人は同じベッドに入り、身を寄せ合って眠ろうとしていた。あなたって意外に真面目なのね。結婚するまで手を出さないなんて。そう、カプラニーとハイナはそれまでも夜を共にすることがあったが、カプラニーはまだ一度もハイナと肉体関係を持ったことがなかった。そして実はそれはカプラニーの低層観念の問題などではなかった。晴れて夫婦となれば体を交えることには何の障害もないはず。そう考えていたハイナは、夫が自分に手を伸ばしてくるその時をじっと待っていた。しかしカプラニーはひどく緊張した面持ちを浮かべているだけで一切ことに及ぼうとしない。そして不思議そうにその様子を見ていたハイナに向かい、彼は消え入りそうな声でこう言った。できない。君のことは心から愛しているはずなのに。体が全く反応しないんだ。プレイボーイのカプラニーはこれまで多くの女性と肉体関係を持ってきた。しかしどうしたことか絶世の美女のハイナを前にし、緊張した彼は性的不能に陥ってしまっていたのだ。ただハイナはそんな夫の姿すらも愛おしく思っていた。あなた焦らなくても大丈夫。きっとよくあること。慣れれば必ずできるようになるわ。カプラニーに向かい優しくそう語りかけたハイナ。そうやってベッドの上でハイナが夫を励ます日々は、その夜もその次の夜も永遠と続いていた。カプラニーはハイナとの新婚生活の中で彼女を前にすると不能になってしまう自分にみるみるコンプレックスを募らせていきました。そして完全に自分に自信をなくしてしまった彼はいつしかこんな被害妄想を抱くようになるんです。ハイナはきっと俺とできなくて性欲を持て余しているはずだ。彼女はきっとあいつらと。カプラニーの脳裏に思い浮かんでいたのは同じマンションに住む様々な男たちの顔。類いまれな美貌を持つハイナとすれ違うたび、彼らはうっとりとした目つきで彼女に見惚れていました。いやらしい目つきで妻を見つめる住民たちと、いつかできるようになるわといつもすぐに眠ってしまう妻。それらの事実を前にしたカプラニーは、自分が孫ついている間に妻が他の男と体を交えているのだと思い込むようになってしまったんです。いや、浮気疑った理由がもうまさかすぎて、そういう気持ちに陥っちゃうこともあるのかもしれないけど、あまりに身勝手でね、もう奥さんはめちゃくちゃ優しく接してくれてたのにさ、どういうことよこれ。正真正銘のエリートでプライドが高いカプラニーは、妻の前で情けないね自分を見せてしまうのが許せなかったんだと思うんですよ。プライド。こうしてみるみる被害妄想に支配されていったカプラニーは、妻ハイナをアシッドアタックで醜く傷つけ、一生恋愛のできない状態にしようと思い至ったんです。裁判でのカプラニーの発言を見ても、その心理状態は明らかに異常だったことが伺えます。僕は多重人格障害なんだ。ケザド・カプラニーはこんなことをしない。この事件は僕の中にある別人格、ピエール・ドラ・ロシュがやったんだ。さらに全身が焼けただれた妻の写真を見せられると、ああ、誰がこんなひどいことを。やめてくれ。僕の妻になんてことをするんだ。とわめき始める始末。まるで他人事のような態度を見せるカプラニーのその様子に関係者はただただ怒りに震えていました。しかし結局精神鑑定にかけられたカプラニーはやはり異常な状態だと診断され、本来は死刑のところを無期懲役刑に減刑される運びとなるんです。なんかめちゃくちゃ唐突に多重人格とか出てきたよ。あれだけのことやっといてなんかかなり白々しいわよこれ。
大丈夫？怪しいっすよ。怪しいわ。実際これね、演技だって言われてたりもするんですよ。うんうんいきなりこういう状況になって多重人格とかってさ、わかんないですけどね、本当かどうか、嘘かどうかね。こうして無期懲役刑を課されたカプラニーですが、結局のところは彼は13年服役した後にアメリカ政府の定期的な監視を条件にして釈放されることに。その後は台湾へ渡り、再び医師として働いていたといいます。しかしこの釈放はやはり賢明な判断とは呼べず、監視の目をかいくぐったカプラニーは台湾から逃亡。そこから20年以上が経過した2002年に再び発見されることになるんですが、この時の彼はドイツへ帰化しており、アメリカ政府も逮捕に踏み切れない状態にありました。さらにカプラニーはこの時すでに再婚している状態、指名手配中の身でありながらも堂々と新たな家庭を築いていたんです。この後のカプラニーの動向については完全に不明。今となっては生きているのか死んでいるのかさえわかりません。ちなみにカプラニーが妻ハイナに浮気の嫌疑をかけていたことについて、警察は病室で息を引き取る直前のハイナにこんな質問をしていました。あなたは本当に浮気をしていたんですか？するとハイナは今にもこと切れそうなか細い声で次のように語ったんです。夜の営みができないだけで浮気なんてするはずがありません。私はあの人のことを本当に愛していましたから。地位、容姿、美しい妻、あらゆるものを手にしたカプラニーに欠けていたものは自分の弱さを受け入れ、人の言葉に耳を傾ける誠実さ。彼が本当の意味で妻と真摯に向き合えていたなら、どうしようもない被害妄想に苛まれることもなかったのではないでしょうか。